こんにちは、2代目親の小宮です。今回は意外と狙い目、借地物件への投資はというテーマでお話ししたいと思います。借地権という言葉はですね、実際にもうすでに不動産投資をされている方、大家さんの方は聞いたことある方が多いかと思いますが、実際にですね、この借地権物件に投資をされている大家さん、不動産投資家の方はですね、まだまだ全体数的には少ないのかなと思いますので、これから不動産投資を始める方、検討されている方も含めて今回の動画を参考にしていただければと思います。本日のアジェンダはですね、こちらになります。まずそもそも借地権とは何なのかというお話をさせていただいて、その後に借地権物件への投資するメリットデメリットのお話をさせていただいて、最後にですね、借地権物件を購入するべきなのか、おすすめできるのかというところを含めて、実際に投資する場合のポイントという点をお話しして終わりにしたいと思います。借地権物件はですね、メリットデメリットをしっかり理解した上で投資をすれば十分に活用できるものというふうに考えています。ただですね、ポイントとしてはこのデメリットをいかに抑えるか、リスクをいかにヘッジするかというところがポイントになるかと思いますので、この後ですね、詳しく見ていきたいと思います。そもそも借地権とは何なのかというお話を最初にさせていただきます。そもそも借地権というのはですね、地代を払って地主から土地を借りる権利、借地権ですよね、土地を借りる権利のことを言います。つまりもう少し噛み砕いて言いますと、一般的に不動産投資はですね、何か一棟のアパートマンションを買うときであったりとか、区分でマンションを買うときですね、建物の土地というものがですね、所有権、持ち分としてそれぞれあると思うんですけれども、この借地権物件へ投資するというときはですね、土地は自分で所有するのではなくて、地主さんが別にいらっしゃって、その地主さんから借りて、その地主さんが別の地主さんが持っている土地の上に自分のですね、投資物件、建物を建築する、もしくはすでに建築されている物件を購入して投資するというところが特徴になります。なので建物と土地の所有者が別々ということで、建物は大家さん自身、投資したですね、大家さん自身、投資家の皆さん自身です。ただ土地は所有者はあくまで土地を貸している地主さん、投資をする皆さんからすると、借りてるわけですからね、借りてる立場になりますので、自分は所有してないというところがですね、大きな違いでですね、ちょっと専門的な話にはなるんですけれども、もしですね、今後借地権物件に投資するといったケースに当たった時にですね、頭の片隅にですね、置いていただいて思い出していただければと思うんですが、借地権にはですね、実は専門的なところがになるんですが、大きく3つあります。こちらですね、まず最初に旧法借地権、2番目に普通借地権、3番目が定期借地権というふうになっております。一般的にですね、賃貸マンション、アパート、居住用のものに関しては、この上2つ、赤字の上2つがですね、一般的には借地権として設定されている方法で、上の2つをですね、中心に行っていただければと思います。まずですね、旧法借地権というのはですね、まず借り主の権利を保護すると、借地権を要は借りてる人ですね、例えば借地権物件に投資する大家さん自身の権利を保護して、半永久的に借りれるというところですね。こちらが特徴になります。はい、でですね、普通借地権というものもありまして、こちらもですね、ほぼほぼ旧法借地権と同様の制度になっております。ですので、この2つをですね、押さえていただいて、権物件にですね、投資物件のチラシを見たときとか、実際に投資するときにですね、こちらをちょっと思い出していただければと思います。あと一応3つ目にですね、この定期借地権というものがございまして、この定期借地権というのはもう定期借家契約なんてね、賃貸借契約で聞くことあるかと思うんですけど、借地権にも定期借地権というものがありまして、定期なので、更新という、もうそもそも概念がないと、ね、で主にですね、事業用地に多いというところなので、あまりこう居住用のマンション、アパートには見られない借地になりまして、上2つをですね、まずは押さえていただければなというふうに思います。この借地権はですね、少し余談にはなるんですけれども、宅建、宅地建物取引士のですね、勉強するとですね、この借地権の話とか出てきますので、もしですね、よりご興味のある方はですね、そういう勉強もされてもいいかなというふうに思います。はい、それではですね、借地権物件に投資するメリットをまずお話ししたいと思います。メリットはですね、まずですね、物件価格が安いというところがですね、大きな特徴になります。もう理由はここの括弧書きの部分でして、先ほどお話ししました通り、借地権物件は土地は自分で持たずに借りるだけなので、土地買わなくていいんですよね。
なので土地の購入代金がない分、まあ、物件価格が安いと、純粋に建物の価格だけで投資ができるので安いという特徴があります。まあ、どれぐらい安いかというのはですね、所有する場合と比較してどれぐらい安いかというのはですね、まあ、一概には言えないんですけれども、まあ、2割とかですね、いいと3割ぐらい安いなんてパターンもあると言われております。まあ、こちらはケースバイケースというふうにお話ししておきます。はい、2番目ですね。今土地の購入代金がない分安いよというお話をしましたけれども、当然土地を自分で所有しないので土地の固定資産税分は払わなくていいと、かからないという特徴があります。まあ、要は土地所有しないより土地分の土地に関する所有コストはかからないというところは大きな特徴。そして3番目ですね、利回りが高い傾向にあると。まあ、これも実際にこの1番目、2番目と関係するんですけれども、土地を買わなくていいんですね。物件の価格が安いわけですよね。そうすると、そもそも投資額が安く抑えられる傾向にありますので、まあ、その分、物件価格が安いと利回りが高くなりやすいという特徴があります。もう少しお話ししますと、実際にですね、まあ、投資をする大家さん、投資家の方からすると、まあ、借地権か借地権じゃないかというところは見える部分であるんですけれども、実際にそこの、部屋に住む方からするとですね、その物件が借地権なのか、そうじゃないのかというところです。まあ、一般的に広告には出てきませんし、あまり、まあ、意識するところではないんです。なので、あんまりこう借地権かどうかというところで、まあ、家賃相場が変わるとかですね、まあ、そういうことって、まあ、ほとんど考えにくいのかなというところなんですね。なので、その分ですね、同じ家賃相場でですね、同じような立地の物件で、借地権である場合と、そうじゃない場合というところで考えると、まあ、当然、物件の価格が借地権だと安い分ですね、まあ、利回りが高くなるというところは、自然なのかなと、ね。はい、そして4番目がですね、借地権と権利が強く、実際、保有しているのと同等の権利があるというね。で、まあ、借地権のですね、まあ、専門的な解説は、今回は割愛させていただきますが、まあ、借地権というのは実際他人のですね、別の地主さんから借りてるですね、土地ではあるんですけれども、実際にこの借りてる人はこの土地を借りて使用する権利というものが与えられてまして、まあ、その権利がですね、非常に強いというところで、よくですね、宅建の勉強とかしている方は分かるかもしれないですが、借地借家法とかですね、まあ、そういうところの法律によってですね、その借りてる側の権利がですね、しっかり守られていると、強いというふうにルールになっている。なので、まあ、実際自分の所有ではないんだけれども、実際にですね、借りて使用する分には、まあ、あまりですね、この所有権と比べて何か大きいですね、差があるかというところはあまりそうもないというふうに言われます。まあ、全く同じではないですね。もちろん借りてるか自分で所有するかって違いはあるので、全く同じではないんですけれども、まあ、一般的にですね、まあ、賃貸契約していく部分ではあまりそこまでその大きいというところですね、権利上の差はないというところが特徴になります。はい、そしてですね、次がですね、まあ、立地が良い物件に投資できる可能性がある。ね、可能性があるというところを色変えてますけれども、まあ、一般的にですね、まあ、いろんな、情報ですね、不動産投資に関する情報を見ているとですね、まあ、借地権物件は結構立地がいい物件を、買える可能性がありますよって言ってるんですよね。ただ、まあ、立地がいい物件が全てとは限らないので、私のですね、今回の動画の方では可能性があるというふうに書いております。まあ、立地がいい物件があって確率がすごい高い高いって言ってる方がいらっしゃるんですけども、そうとも限らなくてですね、まあ、立地が悪い借地権物件も普通に世の中にありますので、まあ、ここはですね、まあ、メリットではあるんですけれども、100% そうでは限らないよというところをですね、押さえていければと思います。まあ、まあ、立地がいい物件ならですね、まあ、自分で、まあ、立地がいいんだから、自分で例えばですね、賃貸契約すればいいじゃないか、まあ、そういうふうに思う方もいらっしゃるかもしれませんが、まあ、立地がいい物件、立地がいい土地だからですね、実際にですね、でも賃貸契約に興味はないという方が実際に土地をですね、土地は手放したくないと。でもなんかうまく活用したいなってなった時に、まあ、別の投資家さんにですね、建物を建ててもらって、地代、土地もですね、お賃貸するお金だけもらうというようなことをされているという方もいらっしゃる。まあ、少しちょっと細かい話になってしまいましたけれども、まあ、こういうことになります。はい、そしてこちらもですね、可能性があると書いてありますけれども、まあ、将来土地を買い取れればですね、まあ、所有できる可能性がありますよね。まあ、これはまあ当然かなというふうに思うんですが、ただ、まあ、実現性はどうなのかなと。というところですね。まあ、当然ですね、この上の1個上のようにですね、例えば立地がいい借地権の物件に投資できたとしてね、まあ、ずっと建物は、まあ、自分で建てて所有して運用してきて、実際にある程度何年か経った時に、まあ、もしかしたらその元々借りてる地主さんがですね、まあ、土地を売ってくれる可能性が将来出てくるかもしれないですね。そしたらそれで皆さん自身がですね、投資した皆さん自身が買えたらですね、まあ、立地のいい土地をですね、所有できる可能性ってあるわけですよね。
まあ、ただまあこれはちょっと実現性としてはもう何とも言えないところでして、売ってくれるか地主さんが売ってくれるかどうかも全く分かりませんし、まあ、将来その土地の価値もねどうなるか分からないので、まあ、ここはメリットになりうる可能性があるということを一応書いてありますけども、まあ、こんな可能性かなというふうに思います。なので、まあ、立地が良くてですね、長期的な活用が見込めれば、まあ、買い取るという選択肢も、まあ、長期的な賃貸契約でありなのかなと、これだけは伝えたいと思います。そしてですね、次、逆にじゃあデメリットは何なのかというところをお話ししたいと思います。デメリットはですね、これ一番大きいところで言うと、まあ、融資を受けづらいというところが、デメリットになります。金融機関からですね、不動産投資は金融機関から融資を受けてですね、まあ、投資するのが、まあ、ほとんどですというところは、まあ、ご存知の方が多いと思うんですけれども、この借地権物件にですね、融資をしてくれる金融機関はですね、全国的に見ても非常に少ないんですよ、まあ、ほとんどないって言っても過言ではない。そうなんですね。なので非常に少ないというところですね。これなぜかと言いますと、まあ、実際にまあ銀行が例えばですね、まあ、1棟のアパートとかマンションを買うっていうですね、投資家さんに融資をするときに、担保、その不動産を担保に入れるわけですよね。まあ、一般的に1棟の物件だったら、土地と建物両方担保に入れるわけです。で、担保に入れるってどういうことかっていうと、万が一ですね、まあ、あってはいけないことなんですけれども、万が一その、金融機関からですね、借り入れをした大家さん自身が借金返せなくなっちゃったよってときね、担保に入れてた不動産とか土地を差し押さえて、まあ、そこをですね、そこを例えば現金化するなり担保にして、まあ、金融機関は資金を回収するというとですね、まあ、ことができるわけですね。ただ借地権物件の場合は土地は別の地主さんが持ってますので、土地を担保に入れることができないわけです。なので融資をするときにですね、担保に入れる対象が建物しかないんですね。なので、まあ、金融機関さんもですね、やっぱりこう、まあ、貸すにはある、貸すリスクが上がるわけですよ。建物しか担保に入れるものがないので。というところで、まあ、融資を受けづらいというところがあります。もう一つがですね、こちらの大きな特徴なんですが、自己資金が多めに必要というところになります。この借地権物件はですね、まあ、銀行でですね、融資を受けづらいという特徴があり、さらにある程度ですね、自己資金をですね、まあ、多めに求められるというところが、ありまして、こちらもですね、押さえていただければなというふうに思います。なので、まあ、最初のですね、メリットの方で、まあ、価格が安いと、相場より少し価格は割安ですよという話をしましたけれども、まあ、安いんだけれども、実際にこう結構融資受けづらかったり、まあ、自己資金が多めに必要ということで、融資条件が厳しいというところ、ね、が逆にデメリットとしてありますので、まあ、こちらですね、もう特に注意していただくように思います。ね、まあ、今お話しした通り、土地を担保に取れないというところでですね、まあ、銀行もですね、貸し出すときに厳しいなってところに、はい、そしてですね、次はですね、この地代更新料の土地にかかるコストが発生するんですね。で、土地は実際に借地権の場合は自分で所有しないんですよ。ですよね。所有しない代わりに、まあ、別の地主さんがいて、その地主さんが借りるわけですよね。で、当然、借りるときにはですね、この借りてる賃借料を払うわけです。要はこの地代を払うんですね。まあ、それ払わなきゃいけない。で、さらに、土地のですね、この借地権の土地の契約は一般的にですね、更新という概念があって、その更新のタイミングで更新料というのを払うというところね、まあ、慣習になっているので、まあ、この地代と更新料の土地にかかるコストが発生するというところですね。で、先ほどですね、まあ、最初のスライドの方で土地を所有する場合と、まあ、この借地で所有せずに借りる場合とというところで少しお話をしましたけれども、土地を所有する場合は、まあ、当然自分で所有しているのでこの地代とか更新料はかからないけれども、逆に固定資産税はかかりますよね、持っている。ただ、借地の場合は自分で持ってないんで固定資産税はかかりませんと、一切ゼロですよね。ただこの地主さんに払う地代更新料というのはかかってくるというところですね。まあ、どっちにしろこのランニングコストは固定費はかかってくるんですけれども、まあ、そこのですね、トータルで支払う費用がまあどれぐらいかとかですね、まあ、その数字の比較によって、まあ、どちらがいいのかというところはですね、まあ、そのケースバイケースになりますが、まあ、こういう特徴があるというところに、はい、そしてですね、その後ですね、この出口戦略が取りづらい、売却しづらいというところも一つデメリットになります。この売却しづらいというのはですね、この一番上のこの融資を受けづらいというところと相関がありますが、まあ、融資を受けづらいってことはですね、まあ、買いたいって人がいたとしてもなかなか融資が決まらないとですね、結局あの買い手との交渉成立しないんですよね。まあ、つまり買い手の融資がつきづらいので、当然売り手からしても買い手とマッチングしづらいってことなんですよ。売却しづらいというところですね。なので、まあ、この融資を受けづらいというところと、売却しづらい、出口戦略が取りづらいというところはですね、もう、相反するじゃないです、イコールというふうに、捉えていただければと思います。はい。
すみません、ちょっと順番が順応してしまいましたけれども、あとはですね、デメリットとしては、建て替え、増改築に地主の承諾が必要。これがですね、自分自身で土地を所有していればですね、まあ、その土地にどうやって建物を建てようと、壊そうとですね、増改築、リフォームしようと、全然この自分で持ってるんで、もう自分の自由なんですけれども、まあ、他人の土地にですね、他人の土地を借りて、建物を建てて、まあ、賃貸経営してるわけですので、建て替え増改築の時に地主の承諾が必要ということになります。これは別に建て替え増改築では地主の承諾が必要なんですけど、例えば部屋の中をリフォームするとかですね、部屋の中の設備を交換するとか、まあ、そういうところまで全部地主さんの承諾が必要かというと、そういうことではないんですね。この大規模なですね、建物自体を建て替えるとか取り壊すとかですね、新たに建てるとか大きな増改築をする場合は地主さんの承諾がここにあるところを押さえていけばと思います。はい、でですね、まあ、ここまでですね、メリット、デメリットというお話をさせていただきましたが、じゃあ結局購入すべきなのか、しない方がいいのかというところを含めてお話ししたいと思います。なので結局のところ、借地権物件の投資はお勧めできるのかというところですが、まあ、正直なところ言いますと、これ初心者向けの投資方法ではないと思います。ですが、まあ、以下の条件を満たせるのであれば、購入検討してもいいのかなというところになります。まあ、この条件が何かと言いますと、先ほどお話しした通り自己資金を多めに出すことができる、まあ、デメリットのところでお伝えしたように自己資金が多めに必要なので、まあ、それちゃんと自己資金が出せればですね、まあ、当然投資できるわけですねというところがあります。あとはこちらもデメリットのところでお話ししましたけれども、まあ、金融機関に融資してくれるところがやはり少ないので借地権、なので借地権物件に融資してくれる金融機関もですね、やっぱ開拓していかなきゃいけないですね、皆さん自身で投資する皆さん自身ですね。なのでこの金融機関をちゃんと見つけられて、まあ、そこと自己資金もあってそういう借地権物件に投資してくれる金融機関を見つけて、それでもちゃんとできるぞというところですね、ができれば投資ができるというところになりますので、まあ、この2つを満たせればですね、投資に値するのかなと思います。はい、ということでですね、借地権物件はですね、割安高利回りということで融資がつけばおすすめね。まあ、しかし、まあ、こちらにもあります通り購入のハードルがですね、やはり高いというところが特徴になります。なので私としてはですね、おすすめするのはですね、まあ、最初はですね、なかなか自己資金なかなか多めに出せなかったりとかですね、まあ、不動産投資の実績もなかったりとか、あとはやっぱ金融機関の開拓もなかなか進んでないという方もほとんどだと思いますので、まあ、ある程度ですね、経験と知識がついた上で、まあ、手を出すべきかなというところになります。まあ、手を出すべきかなというかですね、手は出せないかなというふうに思います。まあ、実際に不動産投資、賃貸業を長くやっている方でも借地権の物件に投資したこと一回もないよっていう方もたくさんいらっしゃいますし、まあ、私もですね、もう10年ぐらいやってるんですけれども一回だけしかないんですね。まあ、一回たまたまあります。ただ、まあ、所有期間はそんなに長くなかったんですけれども一回だけありますけれども、まあ、それ以外は全然借地権物件に投資したところなので、まあ、非常にこう、まあ、レアな投資方法といえばそうなんですけれども、いろいろメリットもあり、まあ、デメリットもあるというところですね、まあ、一つの投資の選択肢には十分なりますので、動画でぜひ参考にしていただければと思います。今回は以上となります。ありがとうございました。